はいどうも、キャッチミーの高雪です。というわけで今日もポケモンカードの開封やっていきたいと思います。で、今日なんですけど、今日は、まあもうこの動画が上がる頃には EV ヒーローズが発売されてんのかな?されてるかもしれないんですけれども、まあギリギリのところでね、白銀のランスと漆黒のガイストをもう一回開けていこうということで、この漆黒のガイストがね、もう全然売ってないということで、漆黒のガイストがね、新弾として発売された最初くらいの時にね、買ってたやつを1ボックス残してたので、このボックスを開けていきたいなと思っております。で、まあ、正直なところね、1ヶ月くらい前かな、1ヶ月くらい前のポケモンストアセットの動画で漆黒のガイストの方でね、トップレアの白馬バドレックスのスペシャルアートを引いてるんで、まあ、こっち側は正直ね、何が出ても嬉しいかなっていう感じ。スペシャルアートが2枚目出てくれたらね、めちゃくちゃ嬉しいし、それ以外の S レアはね、正直まだ持ってないんで、ここら辺当てていきたいなと思ってるのと、こっち側のね、白銀のランス、ランスの方は、まあ、普通にね、今でも売ってるんで、コンビニでね、3010パックそのまま余ってたんで、ちょっと封は開いてるんですけれども誰も触ってないっていう感じだったんで、とりあえず開けていこうかなと思っています。じゃあまあ前回漆黒のガイストの方でね、めちゃくちゃいいのが当たってるんで、白銀のランスの方から開けていこうかな。じゃあ開封の準備していきたいと思います。さあそれじゃあ白銀のランスも漆黒のガイストも開封の準備できたので、これから開けていきたいなと思います。で、狙うのはもちろんのことね、白銀のランスのここの白馬バドレックス VMAX のスペシャルアートなんですけれども、まあ本当に欲しいよね。せっかく黒馬のねスペシャルアート持ってるから、ここ持ってるからこそね、欲しいもんがあるっていうのがあるんでね、まあ前回みたいにね、2本立てにならへんようにパッパッパッと剥いていきたいと思います。じゃあ1パック目、さあ最初はポワールン、ラルトス、ヒポポタス、トルネロス V、 いきなりダブルレア来たね。で、アスナ、ほうほう、いいね。はい、2パック目、ヒメグマ、石住まい、ラプラス、メロンさん、ポリゴン2。はい、3パック目、雪わらし、イワンコ、ラビフット、エースバーン、ブレイクグローブ。うん、さあ4パック目、また光ってるね。シキジカ、ガラルヤドン、ポワルン太陽の姿、ガラルヤドキング、スリーパー。5パック目、ガラルヤドン、アママイコ、影坊主、いただきへの雪道、これはいいカード。で、エルレイド。いただきへの雪道な、もっと欲しいねんな。はい、次、シシコ、アママイコ、雪わらし、レパルダス V、うん、ダブルレア、ギングマー。ダブルレアがもう2枚出てきたね。トルネロス V とレパルダス V。白馬バドレックスの V が欲しいねんけどな。さあ次、ポリゴン、カバルドン、スリープ、ジュペッター、ポリゴン2。ポケモン5枚、これは厳しい。はい、次、イワパレス、シシコ、ポワルン雪雲の姿、ケンタロス、そして一撃の巻物。さあどんどん行きましょう。スリープ、ヒポポタス、玉ざらし、サバイバルセット、火炎獅子。さあ10パック目、ポワルン、トドクラ、アマカジ、ドクター、雪の王。まだ SR も来ない、トリプルレアも来ない。はい、次、トドゼルガ、ヒポポタス、雪わらし、メブキジカ、アスナ。さあ12パック目、ヒバニー、ヒメグマ、トドクラ、ラルトス、トドゼルガ。できればポケモン5枚はやめてほしいな。グッズサポート系が欲しい。さあ14パック、玉ざらし、イワンコ、アマカジ、メブキジカ、コドラ。なんかメブキジカ多いイメージあんねんけど、気のせいか。さあ次、トリミアン、ココドラ、カバルドン、おー、トルネロス VMAX、 トルネロスラインが揃ったか。そして一撃の巻物、貫通の巻と。はい、次15パック目、はい、ココドラ、カチコール、ラルトス、ザルード、で、コドラ。コドラも結構なんか頻繁に出てるね。というわけで前半戦ダブルレアが2枚とトリプルレアが1枚ということで、ここの次の15パックに SR 以上が入ってくると。さあ16パック目、パツ目、何が来る。トリミアン、火炎獅子、アマカジ、サバイバルセット、雪の王。レアはコズト、スリープ、ポリゴン、ポワルン雪雲、ルガルガン、石住まいと。まだ来おへんね。前回白銀のランスはね、チョウチンやったんで、チョウチン以外が来てほしい。ヒメグマ、雪かぶり、ラビフット、インパクトエネルギー、初めて出てきた。そしてソドクラ。はい、次、アマカジ、ハリーセン、シシコ、ボルケニオン V、で、ポリゴン2。やっとこさダブルレアが来てくれたね。で、次がヒメグマ、クレーベース、ポワルン太陽の姿、雪目の子、キルリア。キルリアもね、いっぱい欲しいね。サーナイトとかがもっと欲しいねんけどな、レアやからなかなか出てくれへんのよね。はい、次、火炎獅子、イワンコ、シキジカ、メロンさん。はい、で、アマージョ。メロンさんの SR も欲しいな。
いや、白銀のランスめっちゃ欲しいのがあるわ。まあそれ言い出したらね、漆黒ももっと欲しいのいっぱいあんねんけどね。はい、ラプラス、ヒメグマ、影坊主、ビオニー、ラビフット。もう漆黒のガイストは普通に売ってないのが痛いところよな。白銀はまだ売ってるからね、頑張ったら当てれるっていうのがあるんやけどね。さあ次、色ジカ、クレーベース、スリープ、ガラルギャロップ V。 いいね、持ってなかった。前回の時当たらんかったんでね、ガラルギャロップ V ありがたい。ダブルレアやけどね、普通にこれ美しいから俺好きやわ。そして雪かぶり、ガラルギャロップ V のスペシャルアートとかめちゃくちゃ良かったもんね、デザイン。普通にその辺とかも欲しい。てかスペシャルアートもっと欲しいよな。さあ次、岩パレス、エルレイド、カチコール。おお、トルネロス V の SR。 しかもスペシャルアートの方やね。きたー、まさかのスペシャルアート欲しいって言ってたら、ガラルギャロップじゃなかったけどトルネロスのスペシャルアートが来てくれました。やったね、めちゃくちゃトルネロスやん。待って、レパルダスちょっとどいてもらおうか。あ、いただきへの雪道いいね、このま、このパックめっちゃいいやん。ちょっとまさかやね、トルネロス V のダブルリア、トルネロス V のスペシャルアート、トルネロス V MAX ということで、トルネロスラインめっちゃ揃った。あと普通の SR だけやん、トルネロス持ってないの。さあ次、もうスペシャルアート出ちゃったからね、あとは1枚 V MAX がどこで来るかって感じやね。色鹿、ハリーセン、玉ざらし、いただきへの雪道、おー連続。そしてキルリア、2枚連続でいただき、いいね。はい次、ヒバニー、ラルトス、石住まい、ガラルヤドキング、リングマ。残り4パックか。石住まい、クレベース、アマージョ、イカツイメット、ヒバニー。うん、もう上のノーマルの方がぐちゃぐちゃなってきた。お、光ってる、これはでもレアか。はい、ポリゴン、ポワルン、雪雲、カバルドン、ポリゴン Z、 うん、でスリーパー。残り2パック、どっちが来るんや。トルネロスの VMAX は出てるからね。白馬バドレックス VMAX であってほしい。おお、光ってる、ここやね、トリプルレア。さあ、ハリーセン、影坊主、ラプラス、ほい、オッケー、白馬バドレックス VMAX。 そしてボスコドラと、いやいやいや、十分すぎる。ちょっと白馬バドレックス V が出てくれへんかったのは悲しいけれども、まあ VMAX 出たんで耐えやね。はい次、最後、ガラルヤドン、トリミアン、ココドラ、タイカグローブ、アマージョということで、まあ白銀のランスはまさかのスペシャルアート、トルネロス V 出てきてくれました。よかったー。このね、ヒバニーのねイラストめちゃくちゃ可愛いよね。わかるかな、ヒバニーとか。ここにイワンコいたり、ハリーセンいたりってね、ちょっといろんなねポケモンのデザインが出てるっていうのがスペシャルアートの良さよね。まさかのスペシャルアート2枚目、まあ漆黒のガイストの方でね、黒馬バドレックス VMAX のスペシャルアートをね1ヶ月くらい前の動画でね引いてるんで、これで2枚目、めちゃくちゃ嬉しいね。やっぱで、ここの地味にねトルネロスライン揃ってるの熱いね。じゃあ次またね、すぐこのまま漆黒のガイストの準備したいと思います。さあ、この白銀のランスのね勢いそのままに漆黒のガイストも向いていきたかったんですけれども、ちょっとね急な呼び出しがかかってしまって、別日にね今撮ってるということで、まあこのね待たされた間でね、どれだけいいものが眠らされていたのか、それとも開けへんかったらよかったーってなるのか、どうなるかわかんないんですけれども、後半戦やっていきたいと思います。じゃあ1パック目いきましょう。はい、まずはコダック、モココ、カクレオン、ゼブライカ、ラッキーエネルギー。はい、2パック目。タネボウ、オタマロ、ゴビット、コクババドレックス VMAX。ありがとうございます。地味にね、このトリプルレアはね、まだこれで2枚目なんで、まあ、全然良かった。HR 合わせたらね、3枚目なんやけれども、スペシャルアートはなかなかデッキに入れられへん。そして電流。ということで、まあなんとかね、普通のトリプルレアのコクババドレックス VMAX2 枚目やね、やっと。で、ガマガル、ややこま、ゴース、ズミ、ファイアロ。うん。はい、どんどん行きまーす。ポワルン、レディアン、ホシガリス、マニューラ、イニシエの墓地。よっしゃ、5パック目。マーイーカ、レディバ、ポワルン、ゼラオラ V。そしてまたドガス。いや、ゼラオラ V もありがたいね。普通にかっこいいし、このポケモンも使いやすい。そして6パック目。はい、コノハナ、マケンカニ、コダック、シャクヤ、バチンキー。まあ、連続でね、ダブルレア、トリプルレアが来るわけがないと思ってるんで、ここはね、ゆっくりと。ドガース、タタッコ、エモンガ、コクババドレックス V、ありがとうございます。そして正規のグローブ。いや、これで、ラインが揃ったね。まあ、ここの2枚はね、ほんまに、普通にシングル買いしても高いんで、こういうボックスから出てくれるのはありがたいね。しかももうボックスも買えへんもんね。
はい、8パック目。ニューラ、サルノリ、カクレオン、ガマゲロゲ、キリノ水晶。はい、9パック目。ケケンカニ、ラブカス、ゴース、ゲンガー、ゴルーグ。うん。さあ、10パック目。ややこま、マケンカニ、アブリボン、カトレア、ゴルダック。もうカトレアの SR が来てほしい。いや、もう来たらほんまに強いねんけどね。まあ、ここでね、カトレアの SR なんて引いてしまったらね、次の EV ヒーローズ、もう当たらへんというより買えへんっていう事案が発生しそうやから、ほんと怖いねんけど。カクレオン、ゴビット、コノハナ、ファイヤロー、ゴースト。うん。さあ、12パック目かな。ラブカス、アブリー、サルノリ、ヨクバリス、イニシエの墓地。まあ、ここのね、前半戦にね、SR が出てこうへんっていう可能性がね、結構高くて、ずっと出てなかったんで、今回も出へんのかな。はい、ニューラ、ヒノヤコマ、ヤミラミ、コバルオン、カラマネロ。でも、二枚箱とかやったらさ、前半戦も後半戦も出るっていう感じなんじゃないかなと思ってしまうからさ、これ前半戦出へん時点で、SR 二枚箱ではないのが確定しそうなんよね。はい、次、シママ、ドガース、アブリボン、スパイラルエネルギー、ガラルマトドガス。さあ、前半戦ラストの15パック目。はい。ポワルン、メリープ、タタッコ、ウオチルドン V、かわいい、キリノ水晶と。さあ、折り返し16パック目やね。はい。ケケンカニ、アブリー、ヤヤコマ、ズミ、マタドガス。ちょっと上の方整理するわ。17パック目。サルノリ、アブリボン、ラブカス、セレビー V マックス、オッケー。そして、イニシエの墓地。普通に、プライベートで引いた時にセレビーの V のね、SR が当たってて、それはちょっともう被らんといてほしいなっていう感じはあるんやけれども、次、タネボー、マーイーカ、カクレオン、電流、ラッキーエネルギー。さあ次、コノハナ、オタマロ、シママ、ガマゲロゲ、ファイアロー。ポケモン5枚がね、俺の中では結構シビアなんよね。ポワルンとか、こういうポワルンとかがいてくれたらね、デッキ作れんねんけど。ポワルン、ヤミラミ、エモンガ。うわ、キクコーキクコの SR か。厳しい。キクコでした。冷尺や、お前や。お前の SR が欲しかったわ、せめて。いやー、キクコか。キクコばあちゃん。まあ、持ってないからいいねんけどさ。キクコばあちゃんの SR 絶対、オリパとかの外れ枠に入ってくるやん。うわー、まあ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 、仕方ない。仕方ない。いやー、キクコばあちゃんよりかはシャクヤとかガトレアとか可愛い女の子が来て欲しかったなー。いやー、これあとは何パックくらい、10パックくらい、もう消化試合かな。はい、マケンカに星ガリス、ニューラ、カラマネロ、連撃の巻物。はーい。あー、もうキクコばあちゃんか、結構悲しいなー。あー、欲張りす2枚目。そんな予感しーひん買ってんけどなー、俺の中では1日置いたのになー。あー、またキクコノーマルも来たわ。はい、ゴースト。別に、キクコが悪いわけじゃないねんけど、他の子がね、可愛い子が多すぎる。あ、セレビー V。そして正義のグローブ。いやー、もう後半に2枚箱とかないもんな、絶対。あるとしたら前半に1枚出てるやろ。はい、星ガリス、オトスパス、スパイラルエネルギー。はい、次。ヤミラミ、レディアン、ドガース、ゼブライカ、キクコ、またキクコ。キクコがラッシュをかけてくれ。いいよ、そのラッシュ。いらんすぎるわ。はい、次、シママ、タネボー、ヒノヤコマ、ダーテング、草取りグローブ。さあ、残り3パック。せめて、ダブルレア5枚箱とか欲しいな。ポワルン、クレセリア、出てなかったね。ゴース。はい、次、ゴース、モココ、ポワルン、連撃、ガラルマトドカース。あー、ラスト。ラストか、キクコで終わるんか。タタッコ、ゴビットレディは、ハピナス V5 枚箱、ありがとうございます。はい、カラマネロ。ということで、キクコの代わりと言ったらなんやけど、いつもやったらね、4枚しか出てこない V が5枚出てきてくれたのはちょっと良かったかな。で、まあ、コクボバドレックスの VMAX はね、普通に欲しかったんで、あり。で、SR 枠ラストはキクコでしたね。いやー、もうね、俺これで、ボックス持ってないよね、漆黒のガイスト。で、裏で向いてセレビーの SR 当たったって言ってたやん。なので、3箱持ってたんですけれども、これ、終了ということで。いやー、厳しい。まあまあまあ、スペシャルアート当たってるんでね、何も言えへんけれども、漆黒に関しては。で、白銀の方はね、2ボックスしか持ってなかったんで、これで終了なんですけれども。いやー、まあどっちにしろね、今回の白銀のランスの方ではスペシャルアートね、またトルネロス V が当たったということで、それは良かった。
で、まあ、外れ枠っちゃ外れ枠になっちゃうねんけど、漆黒のガイストはね、キクコやったっていうことで、まあ、おばあちゃんちょっとスリーブ入れて、SR 以上なんでね、俺の SR 以上ホルダーみたいなのがあるんで、そこにキクコも入れといてあげたいなと思います。いやー、1日置いたのになー。あ、そっか、1日置いたからか、1日置いたからカトレアが置いてキクコになったんかもしれん。しゃあないな。いやー、置かんかったらよかった。というわけで、今回は漆黒のガイストと白銀のランスの2ボックス向いていきました。最後まで見てくださってありがとうございました。まあ、また来週も開封動画でお会いしましょう。バイバイ。